こだわりお取り寄せ便。のが始まりなんですが、なるほど、はい、はい、そういうことで先ほどビワゼリーをいただきましたらすごく自然な甘さだったんですけれども、はい、何かこうお砂糖は特別なものを使ってるんですか？そうなんですね、砂糖は使わないで果糖と言いましてはトウモロコシを取った上等なお砂糖なんですが、あ、なるほど、はい、これがジェラチンとの溶け具合がいいんですが、本当ビワの美味しさが引き立ちますよね、はい、なるほど。それから種も取り除いてあってすごく食べやすいんですけれども、これかなり手間がこだわってですね、その種についてる周りの渋皮も全部一個一個女工さんたちがピンセットで取り外してるんですよ、はい、そうしないと食べた時にちょっとカスが葉にひっつきますので、そうですね、それ違和感を取りました。まあ丁寧に作ってらっしゃるんですね、はい、はい、一つご紹介しましょう。文京区の小石川後楽園では花菖蒲が見頃になり訪れた人の目を楽しませています。小石川後楽